毎日暑い日が続いてますね。大阪は35度を超える猛暑日が連日続いてるんですが、皆さんの地域はどうですか？改めまして、関西、特に大阪を中心に活動しています。フリーアナウンサーの長倉ゆきです。今回ですね、あまりにも暑いということで、あるおすすめのものを教えてもらいました。大阪弁で紹介してみますね。そのおすすめのもの、何かと言いますと、こちらです。ハーゲンダッツの熟成バニラアイスクリームです。いや、パッケージ見てみますと、黒とゴールドがメインのカラーになっていて、大人のアイスクリームという印象がありますね。しかも新商品なんですって。どんな味なんやろ、楽しみです。こんな感じですね。まあ定番の色ではあるんですけれど、いただきます。あー、スプーンを入れた瞬間に滑らかなのがもう分かります。とろーっとしてますね。ではいただきます。濃厚、とろけてきます。ただ濃厚なんですけれども、しつこくなくて、とても上品な甘みなんですよ。めちゃくちゃ美味しい。食べるごとになんかね、違う味わいが広がってきますね。いやー、美味しい。お家にいながらにして贅沢な気分が味わえますし、またね、体もひんやりしてきます。ぜひ皆さんも熟成バニラを食べて、元気に涼しい夏を体感してみてくださいね。では素敵な夏をお過ごしください。ほな、さいなら。